ナミの3人は航海の準備を整えるためとある村に上陸する。その村で勇敢なる海の戦士を目指すウソップとグランドラインに入るため欠かせない海賊船ゴーイングメリー号を仲間に加え、一行は麦わらの海賊旗を掲げて意気揚々と出航した。次にルフィたちが訪れたのは海上レストランバラティエ。偶然の事故からレストランを壊してしまったルフィはバラティエのオーナー兼料理長ゼフに雑用を命じられてしまう。ゼフはかつてコックにして海賊船の船長を務めたという男で、凄まじい蹴り技から赤足のゼフとして恐れられていた。そこで副料理長を務めるサンジもまたゼフ譲りの蹴り技を使い、料理を粗末にする者は海軍将校でも蹴り飛ばすが、空腹の者には海賊であっても食事を与えるという男だった。そんなサンジを気に入ったルフィは雑用をしながら仲間になるよう誘い続けるが、サンジは頑なに拒否する。子供の頃ゼフに命を救われたことのあるサンジはその代恩に報いるため生涯レストランを守り抜くことを密かに誓っていたのだった。そんな折レストランに一人の海賊が現れた。イーストブルー最強の海賊艦隊を率いるドン・クリークである。すまん、水と飯をもらえないか。金ならある、いくらでもある。ほらよ、飯だ。すまん。いいレストランだ。この船をもらう。ゴムゴムの触れたならレストランを奪いにかかれ。このレストランは俺たちがもらう。死にたくなけりゃおとなしく渡しやがれ。客に飯を食わせてやるのがクックだ。だが店をくれてやる筋合いはねえな。ナオさん、あいつら追っ払ったら俺雑用やめていいか。いいぞ、店を壊したことは帳消しにしてやる。本当にそれができればな。よし、やるぞ。なんでコックも絶対仲間にする。グランドラインに入り無傷で帰った男、赤足のゼフ、まさか生きていたとはな。だが足を失った今じゃ蹴り技の達人もたかがコックだ。これくらいで俺を止められると思うなよ。
その剣でこの船を割ったのかい？直にも。なるほど、最強だ。何を目指す？最強？暇なんだろう。勝負しようぜ。哀れなり弱き者よ。この俺に歯を突き立てる勇気は己の心力か、はたまた無知なるゆえか。俺はウサギを狩るのに全力を出すバカな仕事とは違う。三刀流奥義三天星。の相手はその小刀で十分だと。三十を馬鹿にすんのも大概にしろ。まだ凶暴な結果だが、
自由な視点に強さなどない。三刀流奥義参戦世界背中の傷は剣士の恥だ。見事。ドロー！若き剣士の仲間か。貴様もまたよくぞ見届けた。安心しろ。あの男はまだ生かしてある。我が名、ジュラキュール・ミホーク。貴様が死ぬにはまだ早い。己を知り、世界を知り、強くなれ、ドロノア。俺は先、幾年月でも、この最強の座にて貴様を待つ。たける己が心力さして、この剣を越えてみよ。この俺を越えてみよ。聞こえるか。ああ、不安にさせたかよ。俺が世界一の剣豪くらいにならねえとお前が困るんだよな。俺はもう二度と負けないから。あいつに勝って大剣豪になる日まで絶対にもう俺は負けねえ。文句あるか、海賊王。ない。いいチームだ。また会いたいものだ、お前たちとは。さて野郎ども、邪魔が入ったが気にすんだ。さっさとレストラン船を乗っ取っちまえ。あの船ならば敵の目もごまかせる。グランドラインも恐れるに足らん。また大秘宝への活路が開けるんだ。うわぁ、やるぞ。これだ。
のデザインの邪魔だな。よし、逃すか。よっと。よっ。よっ。レストランは渡さねえ。ソジジイにも手は出させねえ。余計な真似するな。みなすにかまわれるほど落ちぶれちゃいねえ。余計な真似はどっちだよ。俺のせいでその右足さえ失ってなきゃこんな奴らに舐められることはなかった。全身に仕込んだあらゆる武器、俺はドンクリーク、世界の海を制す男だ。
様らと俺との力の差まだ分からねえ。ゴムゴムの俺はワンピースをつかみこの大海賊時代の頂点に立つんだ。止ませ、海賊王になるのは俺だ。小僧、何か言ったか。遊びじゃねえんだぞ。当たり前だ。舐めるな金槌小僧。協力者が海に弱いことぐらい割れてんだぜ。てめえと俺とどっちが海賊王の器だと思う。これお前無理。夢見がちな小僧が強さとはどういうもんかを教えてやる。ゴムゴムの武力。
ねえな。ブブブノー、触れるな。下は海だぜ。勝負あったな、金槌小僧。帰った。お前のおかげだ。そうか。ところでお前、俺は行かねえぞ。海賊にはならねえ。まだ時期じゃねえんだよ。ところでお前さ、オールブルーって知ってるか。いや。なんだ、知らねえのかよ。奇跡の海の話さ。くっ、おい、なんだこのヘドロみてえにクソまずいスープは。ふざけんな、クソジジイ。てめえの作ったスープとこれがどう違うってんだよ。うぬぼれんな。てめえが俺に料理を語るのは100年早いぞ、チビナス。くそ。このスープめちゃくちゃうめえのに。こうでもしねえとあのバカ聞かねえのさ。なあ小僧、あのチビナスを一緒に連れてってやってくれねえか。グランドラインはよ、あいつの夢なんだ。待てよ、俺も行くよ。連れてけ。付き合おうじゃねえか、海賊王への道。馬鹿げた夢はお互い様だ。俺は俺の目的のためにだ。いいのか挨拶。いいんだ。おい、サンジ、風邪ひくなよ。黙って分かれるもんだぜ。また会おうぜ、クソ野郎ども。シッシッシッ。